俺の名前はソータ。俺が幼い頃に母親が死んでしまい、父親との二人暮らしだ。父親は建設関係の仕事をしており、朝は早く、夜は遅かった。小学校の頃、クラスで流行っているゲームも漫画も何も買ってもらえなかったためか、俺は中学に上がっても貧乏人とからかわれることもしょっちゅうだった。どうしてうちは貧乏なんだろう。どうしてうちはお母さんがいないんだろうと疑問に思って泣いたこともあった。だけど俺は知っていた。父親が一生懸命に働き、不器用ながらも家事を覚え、必死に俺を育ててくれたことを。母親がいなくなってからも俺に寂しい思いをさせないよう努力してくれていた。休みの日は必ず遊びに連れて行ってくれていたし、誕生日には欲しくても言い出せなかったゲームを買ってくれたり、不格好だったけどケーキを作ってくれた。そんな父親の背中を見ていたら、俺もいつかこんな立派な人間になりたいなと思うようになっていた。進路はどうするんだと父親が聞いてきた。俺は今中学2年生だ。そう尋ねてくる父親に、俺、中学出たら働くよ、と返す。その言葉に驚き、無理をさせているんじゃないか。高校に出すくらいのお金は父さん稼いでるんだぞ、という父親。高校に行けなくても勉強はできるし、俺、社会の中でいろんなことを学びたいんだ。そういうソータに父親は一瞬言葉が詰まったが、最終的にはソータの意見を尊重してくれた。就職活動は大変だった。バイトをしながらとにかく懸命に仕事を探す。そのそばから資格を取り、なんとかとある小さな会社の面接までこぎつけた。中卒という経歴に顔をしかめる面接官だったが、社長が俺のことを気に入ってくれ、無事に就職が決まった。最初は地味な事務業務など簡単な業務が多かったが、真面目に努力をしていたおかげか、どんどん周りから評価されるようになっていった。だが、同時にその評価に嫉妬し始める社員もいた。中卒風情が何頑張ってるんだよ。中卒のくせに社長に何か媚び売ってんだろ。ムッとしたことも多い。言い返してやりたかった。だけど俺が中卒という経歴なのは今更どうしようもないことだった。俺は戸惑ったが、一部でちゃんと俺のことを認めてくれる人もいたので、まだ頑張ることができた。それでもしんどいものはしんどかったけど、そんな頃だった。神田というとある上司が他の社員と同じように、俺の中卒という経歴を馬鹿にするようになっていた。お前、中卒なんだってな。よくやってられるよな。中卒でも資格って取れるんだな。感心感心。と笑いながら馬鹿にする。直接的な暴言というほどではないが、中卒という言葉をよく使ってよく絡んできたのだ。その度にストレスは溜まっていく一方だったが、仕事で見返してやればいい、と俺は自分で言うのもなんだが、真面目に努力をし続けた。神田の他にも、中卒ということや、純粋に嫉妬心から俺のことを馬鹿にしてくる人はしょっちゅうだった。だが、その度に神田が現れ、この中卒野郎がいくら努力したところで、お前らにはかなわないって。そんなことより昼飯に行こうぜ。と他の社員を連れて行くのであった。なかなか他の社員たちとも馴染むことができず、正直仕事的にもかなりしんどかったのだが、そんな時に出会って俺の心を支えてくれたのが、後に嫁となる彩香の存在だった。嫁は一応先輩であったが、すぐに打ち解けることができた。というのもちょっと口は悪いけど、人の話をよく聞いてくれる快活な女性だったからだ。仕事帰りに飲みに誘ってくれたり、ラーメン屋でおごってくれたり、そんな嫁と話していると自分の悩みがちっぽけなものに感じて、気づけば嫁と一緒に笑い飛ばせるようになっていった。そんな空気にしてくれる力が嫁にはあった。
神田さんがやけに絡んでくるという相談をした時も嫁は、なんだそりゃ。中卒でも仕事ができれば仕事上関係ないのに、バカは神田の方だよ。いつか仕事で見返してやんな。と俺の背中をバシバシ叩きながら怒ってくれた。そんな彼女の存在に俺はかなり救われていた。そして同時に彼女、嫁に異性として惹かれていった。恋愛なんてする暇もなかった俺にとっては初恋だった。何度も会社以外で会うようになり、気づけば休日二人で出かけることもあった。そして俺は会社に入社して5年目になる頃、嫁に告白をする。彩香さんのことが好きです。年下で頼りないかもしれないけど、どうか俺と付き合ってくれませんか？顔真っ赤。いいよ。付き合おう。と、嫁も照れながら笑ってくれたのであった。付き合うようになって、颯太は人生の中で一番と言っても過言ではないくらい幸せな時を過ごした。お付き合いを始めて2年にもなる頃、俺は嫁にプロポーズをした。嫁は、ふふ、と幸せそうに笑った後、手で大きく丸を作ってくれて、その時は涙が出るほど嬉しかった。お互いの実家に挨拶に行った時、俺の父親は、俺にはもったいないくらいのいい息子なんだ。幸せにしてやってくれ。と、なぜか泣きながら嫁に土下座していたし、嫁もなぜか、任せてくださいよ。と、父親の肩を叩きながら男気あふれる発言をしていて、俺は嫁に行くのかと笑ってしまった。婚姻届を提出し、二人で手をつないで帰りながら、今日から先輩後輩でも恋人でもなく夫婦なんだね。と笑い合った。結婚式は挙げることにした。お世話になった人や嫁の両親、それに俺の父親を喜ばせたい、感謝を伝えたいと思ったからだ。結婚式にはお互いの家族、社長、数人の社員、そして神田さんも呼んだ。俺が正直、神田さんは呼びたくないと本音を漏らしたところ、嫁がすかさず、神田さんにも招待状を出して、と譲らなかったのだ。正直俺は困惑したが、嫁がどうしても、と譲らなかったので、神田さんも俺たちの結婚式に呼ぶことにした。そして結婚式当日、式は滞りなく順調に進んでいた。涙もろい俺の父親は大号泣していたし、社長も涙を浮かべていた。仕方なく呼んだ俺のことを馬鹿にしていた社員たちはあまりいい顔をしていなかった。さすがに祝いの席だし、社長も俺の父親もいる中で場をかき乱すようなことはしないだろう。そう思っていた。だが、俺の耳には聞こえてしまった。その社員たちが集まってボソボソと何か話しているのを。中卒らしいいい式だよな。明らかに馬鹿にした言葉だった。こんな日でも悪口を言うのか、と半ば呆れていたところ、遠くにいた嫁に神田が近づいているのが見えた。俺は焦った。嫁にまで馬鹿にするようなことを言われたら、さすがにもう許せない。そう思い、拳を握りしめながら神田と嫁のもとに足早に駆けつけようとしたその時、ありがとうございます、神田さん。マイクから嫁の声が響いた。ところどころで談笑していたみんなが一斉に嫁と神田の方を見やる。少しの沈黙の後、嫁はみんなの方を向いた。皆さん、いきなりですが、私と颯太の話を聞いてもらえますか？そう続ける嫁。俺も知らない。式の段取りにはなかった嫁の言葉。シーンと静まる式場。颯太くんは数年前にうちの会社に入社してきました。彼はひたむきに真面目で、私はそんなところに惹かれていったのだと思います。でも、颯太のことをよく思わない社員もいました。あなたたちのことですよ。よく颯太のことを中卒という言葉を使って
馬鹿にしていましたよね。先ほどからこそこそと悪口を言っていた社員たちに向かって嫁は指をさす。式場にどよめきが広がる。嫁に指をさされ、周りから一気に視線を浴びせられた社員たちは、違いますよ。と苦笑いでごまかそうとしていた。嫁は続けてこう言った。学歴で人を馬鹿にする器の小さな人たちです。皮肉ですね。ソータは今はあなたたちよりも会社に必要な存在なのに。それでもソータは、私の夫はそんな罵詈雑言にも耐えて今日まで頑張ってきました。嫁が神田さんの方を振り返る。でもソータと私だけではここまで来れなかったと思います。神田さん、あなたがいたからこそ私たちは今日という日を迎えることができた。俺も周りの人間も困惑する。神田さんが一番俺のことを馬鹿にしていたのは会社の人間であれば周知の事実だったからだ。そんなどよめきが広がる中、嫁は続ける。驚く方もいるでしょう。ですが、すべて事実です。神田さんはソータ、夫をいつもからかっていました。表向きにはあそこにいる社員たち同様、中卒という言葉を使って馬鹿にしていましたが、ね、神田さん、私聞いちゃったんですよ。他の社員たちの悪口が行動がヒートアップしないようにわざと夫を馬鹿にしていたんですよね。神田さんは目をまん丸に見開き驚いているようだった。かくいうソータもと思わず声が漏れる。偶然でした。私も神田さんに一言文句を言ってやろうと思ったんです。そうしたら他の社員と話している神田さんがいて、つい立ち聞きをしてしまったんです。神田さん言っていましたよね。あいつは中卒だけど見込みがある。こんなところでダメになっていいやつじゃないと。悪口を言う社員に注意することは簡単なはずだった。でも、そんなことをしたら、ますます俺に向かう暴言、嫌がらせの数が増えるだけだろう。神田さんはそう考えて、わざと一番俺を馬鹿にするような態度をとっていたのだと分かった。俺からも周りからも誤解される。だが、神田さんは自らその役を買って出た。だから神田さん、改めてお礼を言わせてください。私たち、神田さんがいなかったら、ここまで来れていないんです。不器用ながらも、夫の盾になってくださって、ありがとうございました。嫁は目に涙を浮かべて、笑顔でお礼を言っていた。俺は、涙が止まらなかった。知らなかった。神田さんの、上司の、その不器用な愛情を。嫁と神田さんのもとに駆けつける。嫁からマイクを手渡される。俺は嫁の目を見て、言うことがあるでしょと言わんばかりにうなずいた。俺は涙でぐしゃぐしゃになりながらも声を振り絞り、神田さん、本当にありがとうございます。そう感謝を伝えた。それだけで精一杯だった。正直言うと感情の整理もついていなかったが、一瞬でこの人は悪くなかった。そう嫁が証明してくれた。俺の父親からだったか、拍手が式場内にわーっと広がっていった。神田さんは妙に居づらそうな、でも嬉しそうな顔をする。いつの間にか式場でも悪口を言い続けていた社員たちは、そそくさと式場から立ち去っていた。神田さん、神田さん、と泣きじゃくる俺に神田さんは、ほら、今日はお前らが主役なんだから、さっさと式を進めろよ、と困ったように笑うのであった。式はその騒ぎがあっただけで、その後は順調に進み、終わった。そして会社でも俺をもう、中卒、と馬鹿にする社員ももういなくなっていた。嫁の発言で懲りたのか、反省したのかはわからない。そして数年後、とあるマンションの一室からは賑やかな声がした。
おい、そうた。赤ん坊ってどう持つのが正解なんだ？神田さんの慌てふためく声と、嫁と俺の親父の笑い声、そして俺。あの日の結婚式で誤解が解けてから、俺は神田さんに今までの感謝を伝えたくて、嫁を交えて食事に誘ったりして友好を深めていた。お前もほんと物好きだよな。俺にあんなにバカにされたのに。と呆れながら笑う神田さんに俺は、神田さんがいなかったら今の俺はないんですから、自信持ってくださいよ。と謎のフォローを入れるのであった。横では嫁がケタケタと笑っている。そしてあの結婚式から数年後、嫁と俺の間には子供ができた。今日は神田さんと俺の父が家に遊びに来ている。俺の父親もあの結婚式の後、神田さんに何度もお礼を伝えており、気づいたら家族ぐるみで仲良くなっていた。神田さん、ミルクあげてみます？手伝いますから。と、俺と嫁。神田さんは俺と嫁の間にできた赤ちゃんを大事そうに抱えていた。いいのか？ちゃんと手伝ってくれよ。と、慌てながらも嬉しそうにする神田さん。昔の上司からは考えられないような変わりぶりに、俺は思わず笑ってしまうのであった。